はい、小塚田賞ということでね、盛岡の3冠最終戦、3歳の M1 競争、ダートの 2000m、こちらの、ね、予想をしていきたいと思います。まあ、こう書いて小塚田という地名はね、まあ、石川啄木の短歌集、一落の砂にですね、小塚田のお城の草に寝転びて、空に座れし15の心、まあ、こういった、ね、短歌があるわけですね。まあ、そういうところでね、ああ、こういう歌があるんだなという形で覚えていったわけなんですが、岩手といえばね、石川啄木とかね、宮沢賢治とかね、そういったところでね、まあ、石川啄木の一落の砂っていう短歌集、命なき砂の悲しさよ、さらさらと握れば指の間より落つ、こういったね、歌が有名なわけですね。石川啄木の一落の砂、そこでね、この小塚田って呼び方を覚えた。僕としてはね、この短歌集は結構ね、何回も買うぐらい好きな短歌集でしてね、一度でも我に頭を下げさせし、人見なしねと祈りてしこと、打ち明けて語りて何か損をしてしごとく思いて、友と別れぬ、どんよりと曇れる空を見て石に人を殺したくなりに行けるかな、人並みの際に過ぎ去る我が友の深き不平も哀れなるかなと。まあ、こういったね、一落の砂の、ね、短歌はね、やっぱ心に染みるわけですね。まあ、そんなわけでですね、この小塚田という賞ですね、今年こそね、当ててね、やっていきたいと思うわけなんですが、今回はね、こういった形の予想でいきたいと思います。軸はですね、1枠1番、多分人気するでしょう、グッドクレンジング。ロックハンドスター以来の岩手三冠がかかっております。あの頃と違ってですね、ダービーが東北優駿になったりとか、ダービーグランプリの代わりに東北優駿というような形でね、レースが変わったりはしていますが、岩手三冠となると、あのロックハンドスター以来、南部杯が東京競馬場で行われてね、JRA の馬もより強い馬が出てきた、相手関係も強くなるし、しかもね、東京競馬場、普段走り慣れてない競馬場ということでね、岩手の星ロックハンドスター、岩手の三冠馬が JRA の馬に挑んでですね、東京競馬場の芝とダートのつなぎ目でやられてしまった、死んでしまった、それ以来の岩手三冠がかかりますからね、新しい岩手の歴史を背負って立つためにも、ここはね、なんとかその三冠を達成してほしいなと。距離が伸びてね、着差も開いてきたわけですよ。ってことは、この距離はもうこの馬の独壇場だろうということでね、軸でいきたいと思います。そして4番恋人サンタ、ダービー4着山彦賞2着と好走してます。亡くなった四母馬の子は走るなんて格言があります。全のロブロイ3区ということで、全のロブロイも三冠馬、秋小馬三冠を取って G1 3勝のみで終わったっていうね、三冠馬で、JRA でね、三冠馬って言われる母馬で、三冠、G1 3勝しかしてないのは全のロブロイの秋小馬三冠だけなんていう話もあるんでね、そんなわけでね、この馬も入れておきたいと思います。そして7番竜のファウラー、JRA の未勝利から転入後連勝中です。去年のね、岩手ダービーは竜の信玄、このね、多分同じ馬主さんの馬が勝った、同じ冠目の馬が勝ったわけなんですが、連勝でね、2勝した時点でね、実はすでに再転出、 JRA へ再転入の条件を満たしています。ここでね、一つタイトルを取った後で、それを手土産に JRA に戻るのかね、そういったところを注目していきたいと思います。そして9番のマナホク、2歳時にはね、 JRA にも挑戦をしました。北海優勝、北海道の方のダービー3着馬、どっちの方がレベルが高いかみたいなところも含めてですね、こっちが人気しちゃうかもしれない、それでも岩手の三冠は見てみたいっていうね、そんな感じでいきたいと思います。そして10番のオンラインボス、浦和から転入初戦の重賞5着、その後ね、前走で勝利を挙げて、この2戦転入後2戦騎乗していた村上忍騎手がですね、こっちに継続騎乗なんですね。そう考えると人気サイドでね、乗り換わりの村上から乗り換わる馬もいるという状況を考えると、紐に買うのはこっちかなという感じで加えておいて、今回はこういった感じの予想でいきたいと思います。そんなわけでね、こういった形でね、また地方重賞なんかもやっていきます。各地のね、そういったレース名とかのね、ゆかりがあるところでね、思い入れがあったらね、そういう話もしていきたいなとかね、いろいろやっていきますんでね、ぜひチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。以上、ハッチーでした。